市横浜校木曜日子どもクラスの皆さんです。担当のめぐみ先生より少しお姉さんになった3人で当たり前に挑戦します。振り付けの意味を理解することの難しさも知り、毎週が挑戦の連続でした。この曲が3人にとって大切な一曲になりますように。横浜校木曜日子どもクラスで「おばう恋の絵」どうぞ。ありがとうございました。横浜校木曜日子どもクラスの皆さんでした。続いて